はい、どうも、ヒアレスです。どうも、カイギルスです。今日なんですけども、はい、J バルビンの、はい、エアージョーダン1とのコラボのリークの方いろいろ出てきましたね。はい、はい、あと、エアマックス96と、はい、シュプリームのコラボと。これエアマックス96、懐かしいですね。懐かしいですね。実は僕持ってたんですよね。そうですね。人気なかったんですけど、ね、はい、ナイキダンクハイの、そうですね、新色の情報が出てきてるというところですね。はい、このチャンネルではスニーカーやファッションに関するリーク情報や最新のニュース情報を動画でお届けしているチャンネルとなっております。現在チャンネル登録者数10万人を目標に頑張ってます。チャンネル登録者数10万人に達成した暁にはこちらですね、奇跡的に購入することができたエアディオールの方を記念に下ろして履きたいなというふうに考えております。チャンネル登録者数の方は毎月月末に公表しておりますので、気になる方はチャンネル登録のよろしくお願いいたします。声をお願いします。今日は音楽の話ないんですけど、忘れてました。はい、プチファッション情報と、プチファッション情報、プチ映画情報やりたい。プチ映画情報、はい、わかりました。はい、早速なんですけど、リークの一つ目になりますね。そうですね。J バルビンなんですけども、はい、これは新しい画像というか、そうですね。持ってる方のね、投稿が出てきたんですけど、まあ、はい、それとですね、こちらはね、ストック数の方が、出てきてるんですよね。なんじゃないかっていうのは出てるんですけど、はい、まあ、その話はちょっと後にしましょうか。はい。はい、まあ、ちょっと見てもらいたいんですけど、これね、もともとね、このジェイ・マルビンとエア・ジョーダンのコラボって、ホワイトソールかなっていうのをちょっと思ってたんですよ。ちょっとソールの部分見てもらいたいんですけど、はいはい、以前ね、スニーカー系サイトでは、ホワイトソールを基調にしたっていう説明してたんですけど、はいはい、これね、今回投稿されてるね、写真をよく見たらね、これね、アウトソールの部分とサイドソールの部分見てもらうと、ピンクなんですよね、これ。そうなんです、ね。薄くピンクになってるんですよ。それで、これホワイト違うんだなっていうふうにちょっと思ってたんですけど、はい、よく考えたら、これね、カラーウェイの、名称といいますか、なんですかね、カラーが並んでるね、説明があるんですけど、はい、よく考えたら、これピンクって書いてるので、ホワイトって書いてないんですよ。はい、なんで、どうもソールの部分がこれピンクみたいですね。これちょっとね、知らなかったんですけど、ずっとホワイトだと思ってたんで。これシューターもピンクですね。あ、そうですね。はい。ブラックのシューレースの、内側にあるシューターもこれ薄くピンクなんですよ。そうです。はい。で、あと、面白いのが、シューターにあるベロの部分が、まあ、ジャンプマンとニコちゃんマークなんですけど、はい、これ、ね、ちょっと反対側のシューターの内側を見てもらうと、そのままのデザインがそのまま使われておりますか。前だけじゃなくて、後ろの部分もニコちゃんマークとジャンプマンロゴのマークになってるんですよ。これも知らなかったんですよね。あと、もう一つ面白かったのが、ちょっとこれ見てもらいたいんですけど、付属のね、ワッペンみたいなのがいっぱいついてるみたいで、かかとの部分の、この丸いね、まあ、ピースマークであったりとか、はい、他のなんか雷のようなマークがついている部分があるんですけど、はい、それをね、交換できるんじゃないかって思わせるような、ね、投稿がね、あったんですよね。はい。これ、つける位置とか自分で決めれるわけではないんですか？おそらく、この、なんていうんですかね、丸い部分に交換できるのがわかんないんですけど、いろんなところにつけるとなったら、これ多分自分で縫い合わせないといけないので、そうですね、なんかポイントの部分があって、そこで交換できるのがわかんないんですけど。マジックで貼れるのかもしれないですね。はい。なんですけど、一応ね、このワッペンがいくつか付属してるみたいで、まあ、バスケットボールのマークとか、まあ、その先ほど言いました、フラッシュ、雷のような。マークがついてたりとかするんですけど、もしかしたら好みで交換してもらえるんじゃないかって思わせるような投稿やったんですよ、ね。はい、なるほど。はい、まあ、こちらの方もね、なんか情報分かったら、はい、またお伝えしたいなと思いますけども、ね、これ発売の方はいつぐらいなんですか？11月頃じゃないかっていうリークがまた来てるんですけど、はいはい、まあ、以前にもね、11月じゃないかっていう話したのはですね、J バルビン自身がですね、今回のこの J バルビンとエアジョーダンのコラボの生産の方がコロナの影響でちょっと工場がストップしてるって言ってたんで、まあ、もし再開されたとしたら11月頃のリリースになるんじゃないかっていうふうにインタビューで言ってたんですけど、はい、まあ、今回出てきたリークでも一応11月っていうふうに書いてたので、まあ、11月頃じゃないですかね。なるほど。まあ、いろんなスニーカー系サイトはホリデーっていうふうに濁してるんですけど、はい、まあ、11月だったらまあ妥当なのかなっていうふうに思うんですけどね。はい。ちなみに、これ、なんかストックスの方が出てきてる、ね。そうなんですよね。まあ、リーグ情報ですけどね。はい。一応、ワールドワイドって書いてたんで、まあ、世界全部の、まあ、なんかストックスと言いますか、まあ、リークなんですけど、これ少ないんですけどね。はい、1万2000足と。少ないですね。11K って言ったら1万2000足ですよね。そうです。はい。めちゃくちゃ少なくないですか？少ないですね。はい。まあ、どのぐらい少ないかっていうと、だいたいトラビス・スコットとかのコラボなんで、だいたい6万足台やってとかするので。そうですね。まあ、それの6分の1ぐらいっていうことですね。はい。あと、エアディオールの、一般発売されたのがだいたい8000足ぐらいだったんで。そうですね。まあ、それに近いと言いますか。そんな感じですね。まあ、少ないですね。少ないですよね。はい。まあ、これ、まあ、見てもらったら分かると思うんですけど、デザインがすごくね、手が凝ってるので、そうですね。確かにね、たくさん作ると大変なのかなっていう、なんかこの切りっぱなしみたいなね、はい。
そうなんですよ。ギザギザと言いますか、ね。かっこいいですけどね。まあ、今回知ったことは、これ、ソールが、実際リングなんだなっていう。リングだったんだなっていうことが分かったんですけどね。はい。こちらも、言ってももうあと3ヶ月ほどで、そうですね。発売の形にはなると思うので、はい、また情報の方が分かりましたら、動画でお伝えしていきたいなと思います。はい、続いての、ウィーク情報になるんですけども、スプリームとナイキエアマックス96と、いうことなんですね、はい。これ、まあ、コラボが出ると。久しぶりにエアマックス96見ましたよね。僕も昔入ってたんですよ。そうですね。はい、エアマックス95が買えずに、はい、か泣く泣く余ってた96を買ったんです。まあ、次の年に出たやつですよね。そうそうそう。はい、なんか、はい、たまたまあったんですよ、あの頃ね、フィアルズ持ってたカラーはね、ホワイト基調にね、ネイビーだったと思いますね。あ、そうそう。そんな感じでしたね。はい、サメのような感じ。そうそうそう。と言いますか。なんかそんな感じでした。あれはね、あれで結構僕嫌いじゃなかったんですけど。まあ、あんまり人気なかった記憶があるんですけどね。でしたかね。はい。97年にはナイキのその当時出たハイテクっていうのは、もうかなりちょっとね、人気的には、まあ一部の人には支持されてたかもしれないんですけど、ね、まあ僕ら自身もね、もう、そうでしたね。ハイテク履いてなかったですからね。ハイテク履いてなかったですからね。そうですね。はい。まあ、ただ僕ちょっとやっぱりこれ当時履いてたので、はい、思い入れ深いデザインです、ね。そうですよね。それはちょっとなんかいじくってる感じですけど。はい。ブラックのレザーを基調にしまして、一応ね、これ正面からの写真がないので、なんとも言えないんですけど、はい、海外のスニーカー系サイト説明を見てますと、はい、まあ、メッシュになってるって言ってまして、はい、で、このね、透明の、いわゆるなんていうんですかね、まあ、このウィンドウのようなのから覗ける中の色が、まあ、レッドっていうふうに書いてましたね。はいはい、赤色になってて、で、かかとの部分にシュプリームのブランドタグが入ってるって書いてましたね。まあ、この写真の通りなんですけど、まあ、こちらの方はね、一応今年後半に発売するんじゃないかっていうリークが来てるんですけど、まあ、今のところ出てきてるのはこのタイプだけなんで、もしかしたらね、別色でもう一色あるかもしれないので、またその辺をご紹介したいなと思うんですけど、これはちょっとね、個人的にはものすごく欲しいですね。そうですね。当時ね、96年持ってたので、まだこのシュプリームとのこのコラボで違った形でまた手にするっていうのは。欲しいですね。そうですよね。続いてのウィーク情報になるんですけども、はい、こちらの方がナイキダンクハイ、まあ、新色なんですけども、はい、そうですね。はい。はい、これなんて言ったらいいんですかね、セール。カーキチョコレートみたいなものが書いてありますね。そんな名前でしたっけ。はい。これに関してなんですけど、これはね、今年に発売されるんじゃなくて、はい、来年の夏の終わり頃っていうふうに書いてましたね。はいはい、はい。で、今見てもらってる画像っていうのは、まあ、モック画像なんですけど、はい、まあ、いわゆるセールという、まあ、ベージュのようなカラーと、まあ、カーキと、まあ、薄いね、チョコレートブラウンのような色が、使われてるデザインなんですけど、はい、まあ、こちらの方が、発売するんじゃないかというリークが来てまして、はい、はい、まあ、来年の後半で結構ダンクハイやっぱ多いですね。多いですね。はい、既存のモデルの復刻のような形からですね、うん、まあ、このようなちょっと新しいものを見てきたりはしてるんですけど、まあ、ちょっと見てもらいたいんですけど、2006年に、ナイキ SB ダンクで、まあ、このようなカラーのタイプが出てきてたんですけど、カーキと呼ばれるモデルが出てたんですけど、はい、このカラーに割と似てるなというふうにちょっと思ってるんですけど、ね、はい、はい、まあ、素材はね、このナイキ SB ダンクの方は、まあ、スウェードとか使われてるんですけど、はい、カラーブロッキングがやや近いかなっていうふうに思って、ちょっとご紹介させてもらったんですけど、ね、はいはいはい、あと、これ以外に2003年に発売されました、ウィメンズのダンクハイで、メイプルっていうカラーがあるんですけど、はい、まあ、これにも少しちょっと近いかなっていうふうに思って、ご紹介させてもらったんですけど、ね、まあ、ただこのメイプルだと一色なんで、ね、そうですね。白と一色って感じですね。そうなんですよね。はい。まあ、先ほど一個前に見てもらったナイキ SB の方がやや近いかなっていうちょっと。そんな感じしますね。まあ、はい、こんな感じで、来年あたりに、来年夏頃にですね、まあ、ダンクハイで発売が来てるっていうことなんで、はい。はい、これ、まあ、目画像なんで、また実物の動画が分かれば、はい、こちらまでご紹介したいなと思うんですけども。そうですね。はい。はい、で、今日は音楽情報ではなくて、ファッション情報なんですか、はい、手短いのファッション情報。手短いのファッション情報。そうなんですけど、ちょっとこれ見てもらいたいんですけど、はい、ドレイクいるじゃないですか、はい、まあ、ドレイクがね、最近着てる格好の、まあ、写真が撮られてて投稿されてるのはちょっと見たんですけど、はい、よく見ると、このね、花柄のシャツっていうのは、幼児山本のシャツで、1996年のモデルみたいなんですよ、ね、はいはい。1996年の幼児山本の、まあ、モデルの、まあ、いわゆる、古着と言いますか、ユーズドと言いますか、はい、その扱いのものをね、ドレイクが着てたんですけど、うん、ドレイクってね、最近ね、クロムハウスとか、最近ね、まあ、まあ、シルバーもつけてるんですけど、はい、ウェアの方も、最近愛用してまして、はい、まあ、この幼児山本に関しても1996年で、まあ、僕らの時代で言うとね、クロムハウスで1995年前後ぐらいで爆発的人気があったので、あ、まあ、なんか彼がその辺の最近ファッションまた好きなのかなってちょっと思ったっていう話なんですけどね。はいはいはい、ただトラビス・スコットとかエイサップ・ロッキーとかっていうのは1990年代のデザイナーのブランドの服を、まあ、ディグルっていうよりかは2000年以降のラクス・シモンズであったりとか、はい、まあ、アンダーカバーとか
まあ、2000年前半ぐらいのものを、まあ、何ですかね、まあ、掘ってきたりとかしてるんですけど、まあ、ドレイクはそれよりさらに古い、1990年代のものを、今なんか少しなんか、自分の中でブームなのかなってちょっと思ったっていうのがあるんですけどね。はい、はい。地層によってね、年のね、はい、差があるので、はい、まあ、まあ、ドリークだともしかしたらね、その、自分が何者でもなくて買えなかったものが1990年代に対する憧れがあるのかわかんないですけど、そうなんですよね。はい。まあ、1995年前後って、まあ、コムディギャルゾンであったりとか、この、幼児山本とか結構流行ってましたけどね。そうですね。はい。この辺好きな子っていうのはね、大体ね、高校卒業した後に大体ね、モードのね、服飾専門学校に行ってました。こういう服着てる子は。なるほど。っていう感じでしたかね。はい。はい、ちょっとその時のことを思い出したっていう話なんですけど。はい。はい、あと、軽く手短に映画の話なんですけど。あ、行ってましたね。はい。この間ですね、ミッションインポッシブルの新作の撮影が始まってるんじゃないかっていう話をしたんですけど。しましたね。どうもね、始まってるみたいなんですよね。で、もともとね、今年の9月にイタリアでですね、はい、撮影をね、まあ、コロナの影響で止まってた撮影の、続行する予定だったらしいんですけど、はい、その前にちょっとイギリスの方でなんか撮影をもう始めてるみたいなんですけど、はい、トム・クルーズの、まあ、スタントやってる方がですね、はい、あのすごいなんか爆発事故みたいな巻き込まれたらしくて、撮影の時に、はい、で一応ね事故なんですけど、はい、負傷者も出ず怪我人が一切出なかったので、まあ、爆発が起きたんで一旦撮影の方を止めたっていう話なんですけど、はいはいはい、まあ、そんな爆発があったことによって、まあ、なんかいろいろそう検証とか、まあ、警察もいろいろとか、なんか介入があって、検証してないっていうので、その、撮影の方がまだ止まったらしくて、そのことを受けて、なんかトム・クルーズが、ちょっとまあ不満が溜まってるというか、早く、なんていうんですかね、作品作りたいのに、なんか毎回こうやってこう、足止めを食らってるので、まあちょっとなんか、なんていうか、不満が溜まってる。っていう感じですね。っていうニュースが出てました。はい。まあ、怪我人が出なかったらしいんで、よかったなって思ってるんですけどね。はい、まあ、僕はミッションインポッシブルのシリーズ全て見てるの で、 そうです、ね、またこちらも公開がされればですね、まあ、見に行きたいなと思ってるんですけど、ね、はい、またこちらも詳細が分かれば、はい、はい、ここでご紹介したいと思いますので、はい、はい、以上です。あの今日お伝えした、はい、あのシュプリームとあのナイキアマックス96のコラボですね、はい、これねやっぱりあの時代というか、そうですね、はい、あのまあ、世代的にちょっと欲しいな、あれから買ってないですもんね、買ってないです、買ってないです、はいはい、もう96なんてあの時だけですよ、はい、なので、まあちょっとね、思い出もあるというところもあって、そうですね、ちょっと欲しいなって、はい、あとこのね、ブラックを基調にしてるカラーなんで、はい、まあ僕らが好きな感じです、まあまあそうですね、はい、はい、まあこのあたりまた詳細の方がね、はい、まああの2020年での発売という話らしいので、はい、はい、またあの情報出てきましたら、あのこちらで動画にしていきたいなと思いますので、気になる方はチャンネル登録のよろしくお願いいたします。はい、お願いします。はい、それでは本日は以上になります。フィアレスでした。カイノリスでした。さよなら。ちょっと前が空いてもらったね。はい。前が空いて I'm sorry, but it's evident. You're on your phone 24/7. No reply when I text at 10 past 11. And I swear you only tell me what I wanna hear. The real thoughts buried deep beneath the love and fears. I'm in a muddle, lost inside a puzzle here. Honestly, right now, I don't really see no love in here. But I saw something in you, something in us. But I can't see a future without the trust, so I'm ready.